ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、朝題目に良い念仏。朝に南無妙法蓮華経を唱え、夕べには南無阿弥陀仏を唱える。転じて、定見のないことの例え。題目とは、日蓮宗で唱える南無妙法蓮華経のこと。念仏とは、念仏宗で唱える南無阿弥陀仏のこと。朝と夜とで別々のお経を唱えているので、一体どの宗派に属しているのかわけがわからない、といったことから、しっかりした考えや信念を持たない人を指して言ったりします。同じような英語のことわざは、こんなのがあるよ。His evening song and morning song are not both alike. 今日のチェックポイント。Evening song. 夕べの曲。ここでは、セレナーデのことを言っています。Morning song. 朝の曲。ここでは、オーバードのことを言っています。セレナーデとオーバードについて知りたい方は、Googling。Both。両方とも。Alike。よく似ている。自分の考えをしっかりと持つことは大事だよね。言うことがコロコロと変わる人は信用できないわ。もちろん、意見を変えることも必要だけど、信念を持った人ほど慎重になるものよ。一本筋の通った信念をあなたの胸に秘めてあげてね。ということで、今日はこの辺で。それでは、次回をお楽しみにね。See ya!